はい、始まりました、ゆうご .tv です。お届けするのはアッシー、佐久間ゆうごでございます。早速本日のお題を読んでいきます。どっちでもいいという答え方を卒業する、こちらのお題を今から読み上げていきます。若い学生時代は自分で決める機会がありません。学校では宿題は先生が出してくれるし、答えも先生が教えてくれます。どのような勉強をどう進めていいかも自分で決める必要はなく、カリキュラムに沿って学校が自動的に進めてくれます。いつから何時まで学校なのかも学校側で決めてくれます。小中学生は特にお金を稼ぐ必要もなく、親が出してくれますから仕事をすることもなければ苦労もすることもありません。周りのああしなさいこうしなさいという声に従っていれば大きな問題もなく過ごすことができてしまいます。大人になってからも自分で何かを決めてアクションを起こすということができない人が多くいます。大人になってから自分のことを自分で決められない人が多いのです。どっちでもいい、こうした言葉が口癖になっている人があなたの周りにもいませんか。どっちでもいいという答え方は自分で自分のことを決められないことを表現した言葉です。子供の時であればまだいいでしょう。しかし大人になってからもどっちでもいいという答え方をしている人は自分で自分のことを決められない人です。自分で決めないのは自分で責任を持つことが怖いから、責任逃れをしているに過ぎないのです。周りのことばかりに従っていくロボット人間を卒業です。若いうちから自分で自分のことを決める癖をつけることです。自分で自分のことを決め自分で行動する癖をつけておかないと、大人になってから言われるがままに仕事をする人間になります。どんなことをしたいのか、どんな仕事をしたいのか、そのためにはどうすればいいのか、どんな学校のどんな学部が自分に合っているのか、周りの声に何の疑いもなく従っていませんか。たった一人だけの自分のことは自分でしかわからないことなのです。今日の格言、どっちでもいいという答え方から卒業する。なるほどね。自分で決めて自分で行動する決断、さっき俺がちょっとパッとひらめいたのは、決意して決断して決行する。ってことです。はい、今日も勉強になりました。また明日、バイバイ。